新世界を支配する四皇の一角を崩すため、トラファルガーローと海賊同盟を組んだルフィたちはドレスロー座に乗り込む。現国王ドフラミンゴの計略によって島ごと閉じ込められてしまう。一味がドン・キホーテファミリーと激しい戦いを繰り広げる中、ルフィとローは王宮でついにドフラミンゴと激突した。ベラミを止めろ、死んじまうよ。なんで生きてたんだ。ベラミ麦わら、結局ベラミにはとどめを刺す気にならねえみてえだな。いいだろう。もう十分だベラミ、自由にしてやるよ、今まで通りな。あんたらドン・キホーテファミリーだよな。あんたがドフラミンゴか。なんだお前ら、俺らを傘下に入れてくれ。調子に乗ってんじゃねえ。頼むドフラミンゴ。ちっちゃな不正がドビーに気軽に声をかけるんだ。ガキの頃からの憧れなんだ。俺たちはあんたについてきてチャンスをくれ。できるわけねえ。友達だ。ベラミ、自由にしてやるよ、今まで通りな。おいベラミ、悪いけど反対だか。その結果、あっちの話だ。はい、己には違法水軍東領の娘法律役人になってきたら。分かってる。俺は嫁なんざ誰だっていいやい。違法発行として純金水軍の政略結婚など何でも好きにしやがれ。なんとかったらおじいさんが仕方された。敵の死を止めようなど思うに頭でもいかれたか。エビー5は我々のものだ。必要とされるだけで命をも捨てる。こんな便利な女が他におるか。